伝説の芋があると聞いたわ。それを掘り返しに行きましょう。伝説の芋？え、それあんたからの提案？伝説のお芋ですか。なんかすごい大きいお芋をイメージしちゃいますね。どんな感じなんでしょう。やばいですね。伝説と名のつくくらいですから、きっと大層立派なお芋様なのではないかと。主様、とても楽しみですね。待った待った待った、ちょっと待ちなさいよ。あんたたち、さらっと受け入れてるけど、もっといろいろリアクションすることあるでしょ。だいたい伝説の芋って、そんな話ラムはどっから持ってきたのよ。愚問ね、キャル。ラムたちがこっちの世界に来てどれだけ経ったと思うの。それだけの時間があれば伝説の芋の情報を集めるぐらいたやすいことだわ。立派な説明で騙されるか。それじゃ何、あんたずっと伝説の芋探してたっていうの。ちっ、騙されないわね。舌打ち聞こえたから。ラムさん、結局伝説のお芋のお話は本当の話なんですか。それは本当の話よ。あちこちの文献を漁って確信を得たわ。あちこちの文献ですか。あれ、ですがラム様はこちらの本は読めないはずでは。エミリア様やレム様が、皆様がいらしたところとは文字が違っていたと。ラムたちが来てから何日あったと思うの。それだけあれば読み書きくらい覚えられるわよ。またあんたは適当なことを。とにかく伝説の芋の存在は確かよ。場所は特定できて、時期も今だけの貴重な代物。これを逃す手がある。ギルド美食で。そうね、そう受け取ってもらっても一向に構わないわ。あなたたちの美食への情熱が本物か、このラムと伝説の芋が試してあげようというのよ。試されている、試されておりますね、主様。はっ、主様から力強いやる気が。挑戦を受けるのですね、主様。なるほどなるほど、確かに私たちが引き下がるのは無理ですね。伝説のお芋なんですよ。絶対手に入れて味わいたいじゃないですか。いいように乗せられてる気がするんだけど。でも確かに引き下がりたくはないわ。なんか負けたような気分になるから。じゃあ次のターゲットはみんなで伝説のお芋探しってことですね。きっと大変な旅路になるかと。皆様、準備は十分にして挑みましょう。その意気を見事成し遂げてみせなさい。何、言い出しっぺのラムはどうするのか。もちろん今回は同行するわ。伝説の芋の話はラムが持ってきたの、当然でしょ。へえ、物臭そうなあんたにしては意外ね。ラムが監督していないとあなたたちは伝説の芋の入手に失敗しそうだもん。この旅を乗り越えてみんなの中に芽生えた絆が一番の宝物とか、そんなバカな結論を出されたらたまらないわ。伝説の芋を取りに行くなら、伝説の芋を持ち帰れなかった時点で敗北よ。敗北者になりたい。そこまで言う？ラムがはしゃいでいるとでも。勘違いはやめなさい。ただ目的が同じ方向を向いているだけよ。よーし、ではでは、ギルド美食で伝説のお芋を探して、いざ出発。おう、嘘でしょ、この森太陽が見えない。どっちから来たのか分かんなくなったわよ。主様、
どうか私の手を離されませんよ。主様、主様、それは私ではありません。触手型の魔物です。とりあえず今夜の晩御飯はいただきです。頑張りなさい。応援はしているわ。あんたも戦え。森を避け山登りをして山頂ですね。見てください、ランドソルがあんなに小さく。もうすでに大冒険を一回終わらせたくらい疲れてる。これだけ岩肌がゴロゴロしてると食べやすい果物だったりも見つかりませんしね。でも卑怯っぽくなってきました。逆に伝説の期待は高まってきませんか。やばいですね。ほらほら、いつまでも遊んでいるんじゃないわよ。この男の靴ずれを治療し終わったら出発するわ。まだまだ先は長いわよ。なんであんたはそんなに元気なのよ。わひゃー、すごいですね。山頂の山小屋の地下にこんな迷宮があったなんて。山の中を掘り抜いてできた迷宮のようですね。とても涼しいですが、崩れないかが心配です。そんなことより明らかに外より魔物が強い方が問題よ。暗いし狭いし。帰る、私もう帰る。ダダをこねるのは子供の特権よ。キャル、あなたはもう子供ではないでしょう。涼しい顔して、あんたは美食殿のどこポジションなのよ。主様、あまりそちらへ行かれると。あ、出口ですね。皆様、主様が向こうへ続く出口を発見されました。早く早く早く、逃げて逃げて逃げて。わわわわ、走ってください。上からどんどん火の玉が落ちてきますよ。まさか迷宮を抜けた先が火山になっているなんて。主様、大丈夫ですか。気をつけなくては髪の毛がチリチリになってしまわれます。髪の毛だけで済めばいいけど、そうも言っていられないよ。はあ、あんたそれどういう意味。ここを越えれば伝説の芋まであと一歩。行きなさい、ギルド美食で。こうなったらもうやけくそよ。あと一歩というのは嘘だったわ。あんたね、本当にもうあんたね。落ち着いてくださいまし、キャル様。せっかく魔物を振り切れたのですから。さすがにあの数で来られると圧倒されちゃいますね。でもあなたがこの洞窟を見つけてくれて助かりました。ここでしばらく休めばまたお芋探しを再開する気力も戻るかと。まだやるの。もう帰って休むんじゃダメ。敗北者の考えね。ここまでやって手ぶらで帰ったら大損よ。確かにあんたの言い分に一理あるわね。それは賭け事などで陥ってはならない心理の気がいたしますが、ですが私も引けません。
主様がこうまでお芋を求めていらっしゃるのですから。ですね。よーし、伝説のお芋探し再開しましょう。見つかるお芋も見つかりません。芋だけなら山ほど見つかってんのよ。古代の芋、黄金の芋、クリスタルの芋。どれも癖のあるお味でしたね。ですがなかなか伝説のお芋は見つかりません。確かに水などもそろそろ尽きてしまいます。このままでは冒険は失敗でしょうか。みんなの得た絆が宝物、そんな結論は認めないと言ったでしょ。ラム、あんた一人でうろうろして私たちを見捨てないでよ。キャルちゃん、こんなに心が弱ってしまって。不甲斐ないわね。でも安心なさい。この旅の目的、伝説の芋をついに見つけたわ。本当でございますか、ラム様。ええ、今度こそ本当よ。あの輝きは間違いなく伝説の芋。やりましたね。じゃあ早速回収しちゃいましょう。そうですね。これで主様のご期待にも応えられます。それでラム様、そのお芋はどこに？簡単よ。今こっちに向かっているわ。向かってる？山のように大きな魔物。いえ、それだけではなく。あの魔物、山と一体化してるんだけど、その背中に芋みたいなのがあるの。私の目の錯覚？いいえ、あれが伝説よ。やっぱり！ギルド美食で、ついに伝説のお芋とご対面ですね。行きましょう皆さん。魔物をやっつけてお芋を手に入れて大団円です。全力全開！芋なんて大嫌いよ！いやー、それにしても大冒険でしたね。何度も危機に陥りましたが、終わって振り返ればどれもいい思い出でございますね。そうかしら。私はもう当分は冒険こりごりだけど、あんただって私の気持ちを。次の冒険はいつにする？じゃないわよ。ほんとあんたって懲りないわよね。まあ、あなたが次の冒険を楽しみにする気持ちもわかりますよ。とっても楽しかったですから。でも次の冒険の相談をする前に、今回の冒険の一番の目的を叶える番です。一番の目的？ラム様が伝説のお芋と一緒に厨房にこもっておいてですね、芋の調理は自分に任せるようにとおっしゃっていましたが。不安だわ。そもそもラムってちゃんと料理できるわけ？そうでございますね。サレンディア救護院では主に妹のレム様がお料理を手伝ってくださいます。ラム様は優雅にお茶を飲んで待っておられることが多いですね。あ、ラムさん、お茶入れるのお上手ですよね。
私もラムさんが入れてくれたお茶好きです。お茶の味はともかく、つまり料理の味は未知数なわけね。あれだけ苦労して手に入れた伝説の芋、ちゃんとした状態で出てくるんでしょうね。主様がそうおっしゃられるのでしたら、私も楽しみに待つだけでございます。うんうんですね。どんな料理が出てくるか今から楽しみですよ。気楽なやつらね。でもやっぱりちょっと見てきた方が。その心配は不要よ。すでに全ては終わってしまった後だもの。ラム様、お料理の方は出来上がったのですか？ええ、完成したわ。そして驚きに目を向きなさい。これが伝説の芋を使って作った料理、すなわち伝説の不可思議。伝説の不可思議。おお、黄金色に輝いていますね。塩気のある香りも香ばしくたまりません。シンプルだからこその料理、お芋の素材を生かした味わいじゃないですか。何を隠そう、ラムの得意料理は不可思議なのよ。さあギルド美食で冷める前に貪りなさい。言い方、ずるいですよ。私も早速いただきます。私も一口。おいしい。お口の中でとろけるみたいです。塩加減が抜群で一瞬声が出なくなりました。そんなにおいしいの？だったら私も一口。そういえば誰か雪山で芋が嫌いと叫んでいなかった？あれは嘘よ。それを今確かめてやるわ。どうなの？私お芋好き。好きなだけ貪りなさい。ギャル様、そんなに急いで食べられては喉に詰まらせてしまいます。ゆっくり食べましょう。お芋は決して逃げたりしませんよ。本当に美味しいですね。それもこれも全部伝説のお芋、その情報を見つけてくれたラムさんのおかげですね。そうね、感謝なさい。ラムもあなたたちに感謝してあげるわ。感謝ですか？私たちがお芋を見つけられたから？いいえ、違うわ。あなたたちがこの世界でラムたちによくしてくれたからよ。わあ。ラムさん、ラムさん、お芋一緒に食べましょう。ギルド美食殿は美味しいものを美味しく食べ尽くすギルドです。美味しいものは好きな人たちと一緒に食べるともっと美味しいんですよ。そうね、そこまで誘われたなら仕方ないわ。ギルド美食殿に付き合ってあげる。